出ました。130ヤードキャリーで、すごい、こんな飛んだんだ。スイングキャリー SC300 超軽量持ち運び式の弾道測定器 1.5m 後ろにこれを置くだけ。ここで7番アイアンで選択すると、こっちもね、今同期してるから勝手に7番アイアン。ちょっとランでちゃったけど、キャリーは出てる。 SC300i に変わって、さらにセンサーが良くなって実測値に近くなりました。これあったらめっちゃ練習になるよね、欲しい。皆さんこんにちは、じゅんです。はい、皆様にお知らせがあります。10月28日、白鵬カントリークラブでプロを目指している女子選手によるトーナメント、リンゴルフフューチャーズトーナメントの開催が決定しました。リンゴルフでトーナメントをやります。それに伴い参加選手、スポンサー様、ボランティアスタッフの募集をいたしますので、詳しくは概要欄をご確認ください。今日は私がこの18ホールラウンドして、トーナメント会場のコースを体験していきたいと思います。13番ホール306ヤードパー4です。ここもちょっと短め。インはちょっと短いんですかね。うん、ちょっと短いかも。ここチャンス、今日チャンスだったのに、チャンスをものにしていきたい。ここはまあ旗です。ここはね、ちょっとフェアウェイ広めなので良かったです。フェアウェイです。危なかったですね。これどうしよう。135ぐらいなんですけど、登ってるし、豪遊で打っちゃおうかな。豪遊で前から入ったらしょうがないかな。ここは攻めていきます。どう？いいと思う。お、右側に乗った。乗りました。乗りました。ありがとうございます。ナイスです。じゃあ今ね、うん、思いついたんだけど、何ですか？トーナメントで、うん、ちょっとやりたいのが思いついたの。いやね、何ですか？はい、今回のトーナメントは、うん、まあ、通常営業でやるから、うん、ちょっとできないんだけど、うん、なんかね、女子のトーナメントとかって、うん、200ヤードとか残り、うん、ところにフェアウェイにハートのなんかラインとか引っ張ったので、ここが残り200ですよとか。うんうんうん、もし今後ね、貸し切りとかでできるようになったら、うん、そこをリンゴのマークとかに。いいじゃん。可愛くない？可愛い可愛い。そう、なんか全部リンゴ尽くしで、うんうんうん、あの T マーカーとかも。あ、いいじゃん。リンゴ置いて。いいじゃん。したいなって。なんかそういう作れる会社さんなんかいないかな。リンゴ置けばいいんじゃないの？本物の？本物？炎上する。食べられちゃうかな。カラスに食べられちゃうよ。あ、そっか、うん、そう、なんかそういう、そのリンゴは最後みんなにプレゼントする。いらないよね。スタッフでもらうしかない。スタッフでもらうの。なんかそういう風にこう、うん、なんかリンゴルフらしくどんどんこうできてったら面白いな。確かにそれはいいかも。いいアイディアだと思います。採用です。イエーイ。たまに却下するから。たまにじゃないか。山ちゃんが提案してきた時ちょっと構えるもんね。でそれでどうするのみたいな。あとはこれはどういうふうに考えてるのみたいな。そうそうなんです。倫理みたいなもんですからね。確かに結構厳しいよね。辛い辛い。辛いよね、私ね。辛いよ。辛い。さあ、バーディーチャンス。クライン。よし、これでいきます。少し返すのか。ないか。OK。届け。あ、やっぱ届かない。ここにももう鉛張らないとダメかも。打てない。いい。パ。ナイスパーです。ありがとうございます。14番ホール、470ヤード。パー5かな。では、頑張って打つ。
に引っ掛けたらやばいんで、あの右側の出っ張ってる木のスレスレを行きたいかなって感じです。スレスレをね、左行っているよ。左行っている。あー、せー。危ない。いいとこ。いいとこ。あ、あれだ。真ん中だ。そう。うん、ちょっと飛びすぎたらやばい、やばかったんだけど、ギリギリでした。120ヤードなんですけど、上げてるっぽい感じがするのは7番で、8番だけど。うん、興奮しています。暗いすると思うので、うまい、もうちょいだったけど、すごい。これは S S Sのアプローチは左に曲がる。あー、これ入れた。じゃあ、パです。よし。何もなさそうな。15番ホール339ヤードパー4です。はい、まあ、ここはまっすぐに見えますけどね、見た感じ。旗まで225、まあ、その先にバンカーがあるのかな。男性はやっぱそこの先がバンカーの横に狙っていかなきゃいけないから狭いのかもね、うん、私は手前なんて全然余裕です。やべえ、うん、飛んでる、飛んでるっすね。旗越えてます。旗は越えないの。あれ越えてない。俺目悪いな。旗がちょっとねちっちゃいから騙されてる。145ヤード、5番ユーティリティで打ちます。風ちょっと上げてるんだよ。しっかり、これもしっかり打ってきます。いやー、ダメだこれ。おう。ダメだ。今のは何が範囲だったんですか？やっぱね、起き上がっちゃってるね、打つ方が、多分。まあ、いつあの視聴者さんで詳しい人、なんだっけ、人がいっぱいコメントしてくれる。このシーンね。このシーンに対して何分何秒どうなっちゃってるってお願いします。悲しいな。硬い、硬いんで、あ、でも硬い方が開いた方がいいってさっき。こうして、あ、言ってたかも。なんか抵抗が少ないだなんだって言ったかって。そうだよね。硬い方は開いた方がいいのか。開く、後ろに行かないように、数が必要かもしれないですね、経験というか練習がね、うん、どうやったらああやって出てくるのが正解なのか体が分かってないから、
っと何とも言えないってこと。あれができたらかっこいいんだけどな。58しか持ってこなかったので、低く出すやつ。もう止まっちゃう。オッケーじゃないですか。はい。7アプローチすごいでしょ。